アトロビザールの船だ。ガルニエを沸かせた伝説の一座だぞ。海岸がえぐり取るように壊されている。一体誰がこんなことを。ビザールの鮮やかな魔術に一流役者の熱演、まるで夢のようだわ。ひでえ、教会がさら地になってやがる。看板女優のメイディアだぞ。幻獣がこんなところに来るなんて。ご覧メイディア、新しい演出を考えたんだ。伯爵さん、あの。何かな？精巧な人形だろう。私に似せて作らせたんだ。簡単な術をかければ、あらかじめ吹き込んだ私の声を喋らせることができる。あの、伯爵さん、それよりも、このところ、幻獣が現れすぎていませんか？幻獣はどこにでも現れるものだ。君も私も、舞台のことだけ考えていようよ。明るく光に溢れた君の居場所じゃないか。何も心配はいらないよ。今もこの先も、君の前に広がるのは光だけだ。看板女優メイディアの復帰から、ビザールの一座は、さらに勢いを増しました。船は各地の劇場を巡り、人々の喝采をさらいます。しかし、一座が脚光を浴びるほどに、人々はその背後に潜む闇へと、目を向けるようになっていきました。こんな噂、知ってるか？テアトルビザールが来た町には決まって幻獣が現れるんだってよ。私は幻獣じゃなくて怪人だって聞いたわ。大きな角を生やしたマントの怪人ですって。その姿を見た人がいるのよ。幻獣が現れたのはガルニエからだったわよね。きっと看板女優を気に入ったに違いないわ。それで付きまとっているのよ。さしずめ、ガルニエの怪人ってとこか。舞台は一流だが、こうも悪い噂を聞いちまうとな。思うに、集団心理とは、火のようなものなのかもしれないね。火種を与え、焚きつけるだけで望む通りに動かせる。当主様が寮を追われた日のことが、思い出されるようですね。まさかその原理を逆手に取ることになるとは。ガルニエの怪人とはよく名付けたものだ。わかりやすいラベルは大歓迎だよ。人は戯曲の内容でなく、題名をこそ後世に語るものだからね。語られるのは終分です。構わないさ。愛と憎しみはそもそも表裏一体だ。世界中の罵詈雑言を喝采と浴びて姿を消してやる。さて、そろそろ潮時かな。私もだんだんと力を制御するのが難しくなってきた。人々は今や怪人の存在を疑っていない。一座の中にもいくつか火種を仕込んでおいた。近く彼らが起爆剤となってくれるだろう。あのこともお別れしなくてはいけないな。同志様。噂をすればだ。よ、座長。ちょっと良くない噂を聞いたんだけどよ。疑ってかかるつもりはないの。私たちは事実を確かめたいだけ。どういう話かな？その、今朝、この町の港が幻獣に壊されていたでしょ？昨日は、
どこにいたか聞きたいか。気づいていたよ。いつからか君たちが向けていた疑念の眼差しにはね。一座の向かう先に現れる幻獣、それは決まって夜に街を荒らし、同じ姿で報告される。ガルニエの怪人、芸術の都ガルニエを発端とした連続幻獣襲撃事件だ。その犯人に私の名が挙がっているのだろう。別に座長を疑っているわけじゃないわ。他の団員たちも怯えてるから安心させたくて。ねえ座長、違うわよね。はあ、残念だよ。君たちとはもう少し長く一緒にいたかった。逃げろ。私の秘密を知られたからには生きて返すわけにはいかないな。そうさ、この一座につきまとう怪人、その正体は私だ。私は計らずも得てしまった幻獣の力に魅せられ飲み込まれた。いい顔だ。かつて私の喜びは人々の心を動かすことだった。しかし私はより激しい感情を欲するようになった。それが恐怖だ。人は生命の危機に瀕した時最も強く心を震わせる。その揺らぎが愛おしい。歪んだその顔がたまらない。イカれてやがれ。おい立て、逃げるぞ。裏切ったのね。私たちの信頼もメディアの思いも。初めから誰も信じてはいないさ。絶対に許さないから。誰か、誰かいるか。そうか、人を呼べ。吹聴しろ。私にありったけの汚名を着せるんだ。それこそが望んだ結末だ。な、伯爵さんが。俺たちはとんでもない奴について言ってたんだ。ガルニエの怪人はあいつだったんだよ。他の団員はみんな宿から離れたわ。あなたも早く。町の人たちが軍を呼びに行っているうちに。軍って伯爵さんをどうするつもりですか。駆除するしかないだろう。相手は幻獣だぞ。伯爵さんは人間です。まだそんなこと言ってるの。騙されていたのよあなたは。おい待て。伯爵さん。メイディアじゃないか。かわいいかわいい私の女優、君に会えるとは運がいい。伯爵さんは本当にガルニエの怪人なんですか。ああ、いかにも。私は幻獣の力をその身に得た怪人だ。人の持つ恐怖と絶望に魅せられ、舞台の裏で襲撃を楽しんでいたのだ。せっかく秘密にしていたのにな。何も知らない人々が恐怖の淵に立たされる瞬間こそ最も得がたく美しいものだからね。しかしショーは始まり終わっていくもの。こうなってしまった以上、私は身を隠さなければ。最後に君に会えたのは陽光だったよ。君のことはね、一番最後に手にかけるつもりだったんだ。だからこそ秘
君には誰よりも優しく慈悲深く接した。私のことを心から信頼している愛らしい少女、その顔が恐怖と絶望に歪む様はどれほど美しいだろうと思ってね。さあおいで、私の可愛い歌姫、君を切り刻んであげよう。驚いたね。真相を知っても向かってこようとは。それともまだ私を信じようとしているのかな。いくつ傷をつけたら君は真実を理解する。伯爵さん、一つ、二つ、三つ、四つ、そうだ、その顔が見たかった。私に裏切られた絶望、死への恐怖、怒り、舞台ですら見ることのできない鮮烈な感情だ。骨に届くほどの傷を与えたら君はどんな声で泣く？燃え盛る炎に投げ込めばどんな風に踊ってくれる？君は！そんなこと伯爵さんはしません。クスノキ！小賢しい娘だ。私を油断させて時間を稼ぐつもりだったな。遠くに兵士たちの掲げる火が見えた。あいにくその手に乗るつもりはないよ。違います、私はあなたを。お逃げください、当主様、ここは私が食い止めます。わかったでしょ。あなたの信じていた当主様は偽りの姿です。無慈悲で残忍なあの姿こそが本質です。いえ、違います。あんなことを伯爵さんが言うはずがありません。まだわからないのですか。あの人は。あの人は、お芝居がとても下手です。向かって来いと言いながら視線は退路を探していた。幻獣の力を使っても私の顔だけは傷つけなかった。恐ろしい言葉だってきっと私を遠ざけるためです。隠している優しさが大きすぎて深すぎてどうやったってにじみ出てしまうんです。あの人が歌人になんてなれるわけない。教えてください。伯爵さんはどうしてしまったんですか？どうして私に何も教えてくれないんですか？言えません。言えば、あの人の努力が全て無駄になるから。このままで、あの人は幸せになれるんですか？私は、ただ見届けるまでです。当主様の望む結末を変えるわけにはいきません。邪魔をしないでください。切るなら切ってください。私は怖くありません。あの人を失うことに比べれば。虚勢を張っても無駄です。すぐに。私はあの人に幸せでいてほしい。あなたも同じはずです。本当はあなたも迷っているんでしょう。あのままでは暴徒化した人々が一手に伯爵さんのところへ押しかけます。伯爵さんが幻獣として駆除されてしまいます。それが当主様の望んだ結末です。当主様は全ての闇を背負うお覚悟なのです。それなら同じ闇を私に背負わせてください。愛しているんです、
どうやら私はその言葉に弱いようですね。クスノキさん、メディアさん、すべてはあなたを守るためでした。すべてを隠し通すことが当主様の最大の望みでした。ですが、今初めてあの人を裏切ろうと思います。これは従者としてでなく、あの人を思う友人の一人としての行動です。どうか、その願いを知ってください。最初にガルニエで起こった事件を覚えていますね。あの夜、宿を刺客が襲い、あなたの姿が消え、同時に幻獣の襲撃が報告されました。その幻獣の正体は、あなたです。立場が逆だったのです。町を襲撃した幻獣の正体があなたで、刺客はそれを防ぐためのものだった。私が、幻獣。そんな、どうして、私は、人間ではないのですか？正確には、幻獣の力を注がれた人間です。遠い昔、実の父親の手によって、あなたは反幻獣とも言うべき存在になっていたのです。私に、父親が。資格を使わせたのも、あなたの父親でした。当主様はその資格を捕らえ、雇い主である彼の居場所を突き止めたのです。帝国北部に広がる広大な領を治める領主。鮮やかな政治手腕で人々の信頼を集め、近隣領主の失脚に乗じて領土を拡大した策士。驚きましたね。まさかあなたのような人物が、少女一人を排除するために刺客を雇うとは。夏には多額の報酬を渡していたはずだ。どのようにして情報を引き出した？口を割らせる方法ならいくらでもあります。私がそれほどまでに真実を求めているということのみご理解いただければ。手だれの資格を雇うほどだ。部屋の外にも何人か控えているのでしょう。命を狙われる前にこれだけは言っておきましょう。資格からの情報を全て記した資料を保管してあります。私の行方が絶たれても優秀な使用人が真相を突き止めてくれるでしょう。あの高額な報酬は暗殺に対してというよりも口止めの意味が大きい。そうまでしてたどり着かれては困る秘密があなたにはあるはずだ。なぜ彼女を狙った？すまない、すまない、私の罪を許してくれ。あれは私の娘なんだ。ギルサニア帝国北方のある領主、あなたはその隠し子でした。母親が死んだ後、彼はあなたを密かに引き取りました。でも私は孤児院の出身で。孤児院に引き取られたのが6歳の時、あなたは記憶のほとんどを失っていたはずですね。その原因が幻獣にまつわるある事件なのです。当時あなたの父親は二つの問題に悩んでいました。一つは勢力を伸ばしつつある隣領の政敵、そしてもう一つは制裁と着手に隠したあなたの存在です。そんな中、あなたの父親はある遺物を手にしました。それは行商から買い取った不滅のヤギと呼ばれる幻獣が封じられた箱でした。お出かけなんて初めてね。どこに連れて行ってくれるの？友人の家だよ。行儀よくしていてくれ。そうだ、
寄るところがあったのを思い出した。一人でこの先の屋敷に向かえるかな。大丈夫よ、任せて。この箱は何？友人への大事な贈り物だ。中身が気になったとしても決して開けてはいけないよ。いいね、開けてはいけないよ。どうして忘れていたんでしょう。私、その箱を。箱に封じられた幻獣は不滅のヤギ、ズラトロク。肉体が滅びるたびに他の生き物をよりしろとし、憑依する習性を持つ幻獣でした。箱の中には新たなよりしろを見つける前のズラトロクが封じられていました。あなたはその箱を開けてしまったのです。箱を開ければ幻獣はすぐに依代を探し、依代とならなかった者は力の直撃を受ける。娘と性的、どちらがその役でも構わなかった。解放されたかったのだ。性的からも娘からも。しかしどちらにも直接手を下すことはためらわれた。そこで偶発的な事故が起こることを望んだ。私が駆けつけた時には重傷を負った性的と空の箱だけがあった。この恐ろしい事実を私はこれまで誰にも話すことができなかった。消し去ったのか、彼女の存在ごと、己の罪を。許してくれ。生きているとは思わなかったんだ。今度こそ私が手を下さなければならないと思った。この責任は私が取る。だから娘のことはどうか口外しないでくれ。金ならいくらでも出す。どうだ、この額なら。要求は一つだ。二度と彼女に近づくな。あなたの身に幻獣ズラトロクが宿っていたことを知った当主様は、あなたを救う方法を探すためあらゆる文献を紐解きました。ズラトロク、地を裂き死をもたらす風。殺せどもそのヤギは死なず、新たな命で大地に立つのみ。これがあの漁師の言っていた憑依の性質だな。よりしろとしていた生き物が死ぬと、次の憑依先を探し、本体が完全な死を迎えることを防ぐ。死をもたらす風か。メイディアの不幸の原因は、おそらくこの力の発露だ。見えない風の刃が周囲を裂き、一人でに壊れたように見せていたのだ。近くのものが壊れたり、私に向かって倒れたり、さっきみたいにモンスターを呼んでしまったり。モンスターを呼び寄せたのも幻獣の力によるものか。しかしメイディアはよりしろとなった後、10年近くを幻獣に支配されず生き延びていた。一体なぜ。ヤギの命は不滅の花に似たり、根を張るはよりしろの肉、糧となるはよりしろの絶望。つぼみの花開くがごとく、ヤギはよりしろの殻を破る。そうか、メイディアはよりしろには未熟だった。加えて糧となる絶望も十分には得られなかった。彼女が希望を見失わなかったからだ。しかし今、よりしろであるメイディアの成長により、ズラトルクは力を取り戻した。抑えきれなくなった力がガルニエの事件を引き起こしたのだ。彼女を救う方法はないのか。どんな代償だって差し出そう。彼女がその姿を奪われる前に何としても。
同主様がたどり着いた事実は残酷なものでした。しかしそれでも同主様はあなたを救うことを諦めませんでした。よりしろの死を引き金に、ズラトルクは次のよりしろを探す。ならば、厳重によりしろの死を誤認させてしまえばいい。人を仮死状態へ導く薬、これなら。新たなよりしろには私がなろう。彼女を眠らせ、その力を私に転移させる。何？昔かじった魔術の応用だ。それじゃ、伯爵さんは？ええ。劇薬であなたを仮死状態にし、魔力転移の術で、幻獣の力を自らに移す。それが、当主様の選んだ方法でした。君はもう寝る時間だろう、メイディア。鍵は私が預かっておく。当主様は何度かに分けてあなたから、幻獣の力を引き出しました。ズラトロクは、当主様の体を蝕み、徐々に力を暴走させました。ひでえ！教会が、さら地になってやがる。完全にあなたから力を移し取ったとき、当主様の力は、もはや抑えられなくなっていました。その末に、当主様は自ら幕引きを選んだのです。当主様が最も恐れたのは、メディアさん、あなたの人生に不幸の影がつきまとうことでした。当主様はこれまでの襲撃事件の疑いがあなたにかかることも、あなたが真実を知って舞台から降りることも、望んでいませんでした。故に、これまでの罪をすべて背負い、自ら人々の目を引いた上で、幻獣を道連れに消えることを選んだのです。私なんかのために、どうして？あなたと同じですよ、メディアさん。愛していたんです。同志様を撃つ兵士の一団ですね。残された時間はあまり多くないようです。伯爵さんはどこへ？この先の劇場です。集まった人間たちに自らが幻獣であると明かした後、劇場に放った炎へ身を投げる手はずでした。当主様亡き後、近くに人の姿があれば、ズラトロクのよりしろにされてしまう。故に、炎で人を遠ざけることを選んだのです。私には、その結末をどうすれば変えられたのかわかりません。あなたに真実を話したことが、正しかったのかすらも。あの人に、会いに行ってください。これは私のわがままです。ただ、最後に、どうか、あの人が愛されていたということを伝えてあげてください。それが、あの人の救いになるはずだから。ええ、必ず伝えます。最後の最後に主を裏切ってしまうなんて、私は執事失格ですね。ですが、これがきっと私の仕事だったのでしょう。君が捕らえられた族の一人か。まさか私より小さいなんてね。殺せ。取り潰しに遭い、親を失い、このような異国に流されたとて、施しを断る矜持は持ち合わせている。難しい言葉を使うね。凍土の言葉かな。でも、そんな話をしに来たんじゃないんだ。大立ち回りっていうのかな。見てたんだ。君が大人たちから逃げ回るところ、息を飲んでしまうぐらい綺麗だった。どうだい？それを仕事にしないか？
私たちに毎日その鮮やかな手際を見せる仕事だ。妹も私も綺麗なものには目がなくてね。あの日から私の仕事は変わっていない。少しでも美しい世界を見せて、あの人を喜ばせること。そのために、どんな願いにも応えてきた。いたぞ！カジン・ビザールの執事だ！命令を破ったことを謝ります、当主様。ですが、その願いに背いたつもりはありません。あなたの最も愛した人が、今そちらに向かいます。二人の時間を作ることを私の最後の仕事にいたしましょう。なんだ、見慣れない剣を構えたぞ。観客に傷をつけることは当主様の最後に傷をつけること、故に峰打ちにて。さあ仕事を始めましょうか。人々が近づいてきている。この劇場で過ごせるのもあと少しか。何も悔いはない。私は役を演じ切った。悪役に徹するというのもなかなか愉快なものだった。何を惜しむことがある。彼女が憂いなく舞台に立ち続けてくれるなら安いものだ。あの光が絶えないのなら安いものだ。伯爵さん、君はここまで追ってくるとは。諦めが悪いね。そんなに切り刻まれたいのかい。もう怪人のふりをする必要はありません。楠木さんから全部聞きました。どうして、どうしてだ、楠木。私はこの計画を成し遂げることを願った。なぜその思いを裏切った。伯爵さん、なぜ知ろうとした、エイディア。私は君に何の憂いもなく舞台を続けて欲しかった。何も知りさえしなければ君は光さす道を歩めた。あれほどの闇の中で生きてきて、ようやく君が掴んだ光だ。それを手放そうというのか。私の光はあなたです。伯爵さんの分からずや、あなたがどれほど私を照らしていたかも知らないで。何も言わずに去って、私一人で舞台に立たせて、それで私が幸せになれると思ってるんですか。私に一番必要なのはあなたなのに。私が掴んだ光は舞台の脚光でも人々の喝采でもありません。あなたそのものです。舞台に立つと誰よりも輝くあなたが好きだった。喝采を浴びて子供のように笑うあなたが好きだった。袖で待つあなたの姿にいつだって安心できた。私はお芝居が好きです。でもそれはお芝居で幸せにしたい人がいるからです。私が一番幸せにしたかったのはあなたです。そんな、私は君をただ見守るだけでよかった。そこに何の見返りも求めはしなかったのに。見返りを求めていなくても、ただ与えることだけを願っていても、愛とは帰ってきてしまうものなんです。君は悲しんでいい。君を舞台に立たせ続ける。この命に誓っても。私が君を一生幸せにすればいい。伯爵さん、幻獣の力を返してください。
めろ、メイディア。もともと私にあった力ですから、戻すのは難しくないようですね。伯爵さん、もう少しですからね。嫌だ。ごめんなさい、悲しい顔をさせてしまって。それでも私はあなたに生きていてほしいんです。私だって同じだ。君には生きていてほしい。いつまでも笑っていてほしい。似た者同士ですね。嬉しいな。お互いにずっと同じことを考えていたんですね。私、とっても幸せでした。一人ぼっちだった世界で、あなたに出会って、仲間ができて、お客さんの笑顔を見て。はじめ、自分ではない誰かになるためだったお芝居が、いつしか、私が私でいるためのものに変わりました。舞台に立つ私を、あなたが好きでいてくれたから。私の世界に光をくれてありがとうございました。私にはもったいないぐらい幸せな。劇場が燃えているぞ。怪人はあの中か。一座の看板女優があの中にいるらしいぞ。なんだと。おい、無事か。メイディア、舞台に立つ君を愛するのは今や私だけではない。伯爵さん、何を。眠り薬、仮死状態にする薬だ。君から力を移すときに使った。幻獣の力はより生命力の強い私に移動する。自分勝手なことをしてごめんね。でもやっぱり私は君に生きていてほしいんだ。嫌です。伯爵さんを助けられないのなら私も一緒に滅びます。この炎にあなたと一緒に飛び込んでもいい。ダメだ。ようやく君につきまとっていた呪いが解けたんだ。君が女優として羽ばたくのはこれからだ。君にはきっとこれまで以上の未来が待っている。伯爵さん、私はもはや幻獣と一体だ。こんな風に風の刃で君を送り出せるぐらいにね。いいかい、長い長いショーをやるんだ。何十年も続く君にしかできないショーを。それでもショーは続いていく。君は舞台に立ち続けろ。それなら私なりの方法でショーを続けます。あなたの台本通りになんて演じてあげません。舞台に立つあなたを愛するのは私一人だけじゃない。あなたを悪役になんてさせません。マイディアが解放されたぞ。気を失っている。誰か水を。ああ、よかった。メイディアは無事のようだね。何を言い出すかと思ったけれど、予定通りだ。これで悪役としての最後の仕事ができる。バルコニーへ出て私が怪人だと公にしよう。最後にまたあの子に会えたのだ。何の悔いもない。すべての汚名と共に炎へ消えてみせようじゃないか。ああ、よかった。怪人ビザールから逃げられたのね。
人質を取るとは卑劣なやつだ。おのれ怪人ビザールめ。違います。うん、あの中で座長ビザールが怪人と戦っているんです。怪人は卑怯にも私の愛する人の姿を借りて私のことを捕らえました。けれど本物のビザールが助けに来てくれたんです。どういうことだ？俺たちがビザールだと思ってたのは偽物なのか？メイディアを助けるために炎に飛び込んで、それじゃ本物のビザールは英雄じゃない。ビザール、お願い、怪人なんかに負けないで。みんなあなたの舞台を待ってる。あなたの見せてくれる夢を心待ちにしてる。私だけじゃない、あなただって世界中に愛されていたんですよ。ソラ、負けるな、ビザール。怪人なんかに負けないで。ビザール、ビザール。観客たちが、アイタは帰ってきてしまうものなんです。まったく無茶を言ってくれる。この体で戻れるはずがないだろう。しかし観客の声に応えるのもまた演者の務めか。私が人でいられる最後の時間だ。悔いなく演じ切ろうじゃないか。おい、バルコニーに誰か現れたぞ。怪人か、ビザールか。紳士淑女諸君、恐ろしい思いをさせてしまったね。怪人はたった今私がこの手で滅ぼした。ビザールだ。生きていたのね。怪人は長くこの一座に付きまとっていた。その挙句にあろうことか我らが看板女優メイディアを闇の世界に連れ去ろうとした。怪人との死闘は熾烈を極めた。しかし諸君らの声援のおかげで、なんとか雌雄を決することができた。演者とは、声援によって奮い立つことのできるもの。それを諸君は教えてくれた。その感謝を、一世一代のショーで、君たちに伝えるとしよう。これは諸君に初めて見せる演目だ。題して炎からの脱出。これから私はこの燃え盛る炎の中に飛び込む。炎が高く吹き上がった後、再び諸君の前に姿を見せられれば喝采よ。これは命を懸けた大脱出である。伯爵さん、ショーの失敗に見せかけて姿を消すつもりで。さて、ここまで長い旅路を船に頼ってきた。しかし退屈な船旅にはもう飽き飽きだ。次はもっと華やかに。そうだな、空の旅がいい。約束しよう。炎に消えた次の瞬間には諸君をあっと言わせる方法で旅立ってみせる。さあ秒読みを始めるよ。3 2 1 不死身のビザール、一世一代の大脱出だ。
脱出は成功だ。炎の中からいざ空へと旅立たん。あれは、簡単な術をかければあらかじめ吹き込んだ私の声を喋らせることができる。これからもショーは続いていく。私は夢を届け続ける。ごきげんよう。ごきげんよう。また会う日まで。やったぞ、大成功だ。ふぅ、あんなショー見たことないわ。やっぱりギザールは天才ね。女優さん、大丈夫かい？煙に当てられちまったか？いいえ。それでもショーは続いていく。君は舞台に立ち続けろ。あまりに素敵なショーだったものですから。歓声が聞こえる。最後にあの子を笑わせることができたかな。行かせはしないよ、ズラトルク。ショーには終わりが必要だからね。こうしてビザールは人々の前から姿を消しました。けれども、それからしばらくすると、大陸の各地で、ビザールを名乗る者が次々と現れました。我こそはビザール！炎に包まれた劇場から、帰還した！いや、私がビザールだ！再び歓声を集めるべく、この町へと舞い降りた！それは、ビザールに強く憧れた人々の模倣でした。それほどに彼の見せた最後の演目は人々を引きつけ、鮮明な記憶を残していたのです。ビザールが本物であろうと偽物であろうと、人々はそのショーを楽しみ、惜しみなく拍手を送りました。それは人々の願いだったのかもしれません。彼の舞台にもう一度出会い、夢の続きを見ることへの。劇場の焼け跡からは、ヤギのような形の骨が一組見つかり、火事からしばらくの間は、怪人の骨として、人々の関心を集めました。しかし、ビザールの復活に人々の関心が移ると、何者かの手によって、ひっそりとクリアランドに持ち帰られました。それじゃあ、私のこの顔は。幻獣ズラトルクによって姿を変えられたあなた自身のものですよ、ビザール。ビザールと一緒に滅びたはずのズラトルクは、ビザールの魂に取り付いて少しだけ力を残していたの。幻獣ズラトルクは生への執着が強い幻獣。ビザールの魂と己をつなぎ止めることで再生の時を待ったのでしょう。肖像画、剣、いわくつきの遺物の数々。クリアランドの屋敷には、人の思念の残った様々なものが、ビザールによって集められていました。人間に憑依する力が残っていなかったズラトルクは、それらの遺物を次の拠り代にしようと試みました。結果、様々なものに力が吹き込まれたようです。それがこの幽霊屋敷の始まりみたい。でも、いろんなものに力を移しすぎちゃって、ズラトルクはかえって弱くなっちゃったの。この屋敷にたどり着いたシトルーユの忘却の魔法は、ズラトルクとのつながりを浄化するものだったようですね。驚いたよ。私をこの世界につなぎ止めたのが、まさか幻獣の力だったなんてね。
ねえ、ビザール。昔の姿を思い出せた？私、ビザールがどんな姿してたのか、見てみたいな。ああ、思い出してみるよ。だけどその前に、いいかな。もう一つだけ気になっていることがあるんだ。その、メイディアは、私がいなくなった後も、舞台を続けられたかな。光の当たる道を、ちゃんと歩めたのかな。なんだい、その笑いは。もちろんですよ。大女優メイディアは、長い生涯を舞台に捧げ、世界中の人々に愛されました。でも、その続きは本人に聞いてみて。君は。また会えましたね、伯爵さん。そんな、どうして。覚えていますか？私が舞台を降りたら、あなたはいつも舞台の袖で待っていてくれました。人生という舞台を降りるとき、私は同じようにあなたの姿を探すことにしたんです。ずいぶん時間がかかってしまいましたね。ビザールの魂をズラトロクが繋ぎ止めたように、メイディアさんにも幻獣の力が少し残っていたんです。それが、メイディアさんの意志と結びついたのでしょう。なんて、今は説明するのも無粋でしょうか。それでもショーは続いていく。ようやく、またあなたと同じ舞台に立つことができましたね。さあ、カーテンコールを始めましょう。緊張するわね。本当だ、屋敷の外に出られた。メイディアの霊がドレスのトルソーから離れられないのを見てひらめいたんです。幽霊とは何かをよりしろにしているものなのかもしれないと。ビザールはズラトロクの骨、アルマはこの剣。そっか、二人は屋敷についているんじゃなかったんだね。屋敷から出ることをすぐに諦めていたから気がつかなかったわ。剣さえ誰かに運んでもらえば、私は外の世界を見ることができたのね。これでアルマの過去も調べられるね。三人での旅、きっと楽しいよ。この剣は、ビザールがクリアランドに渡ってから収集したものだと分かりました。そこから手がかりを探していきましょうか。そうだね。お？ストルイユ、ストルイユ、これを突き当たりの部屋に届けてくれないか？これ、手紙？同じ屋敷の中なのに？メイディアを舞踏会に誘いたいんだ。だけど直接誘うのはなんだか気がはばかられて。ビザールって思ったよりも奥手だったのね。仕方ないだろう。200年近くも離れていたんだ。文通から始めないと心臓が持たないよ。幽霊なのに心臓だなんてまるで生きてる人間みたいそうですね。うわ、メイディア、急に現れないでくれ。お手紙確かに受け取りました。後でお返事を書いておきましょう。お返事。楽しそうですね、ビザールたち。さて、私たちも出発しましょうか。そうだね。それでもショーは続いていく。
新しい物語を探しに行こう。